掘り出し聞き出し気づかせラジオエトセトラエトラジ。さあ改めましてみたいな感じでね。そうね、何が改まったのか、令和かね、10月8日8日でございます。8日火曜日、10月8日ね、October 8th、一部生放送ね、はい、とあるところでは生放送、うん、あなたはどこで聞いていただいてるのか、ねね、録画で聞いていただいてるかもしれないし、はい、今生放送をあそこでしてます。あそこで聞いてるあなたにキラリカイン、はい、シャイニーフォーチュー、はい、ご視聴ありがとうございました。今日はキーの日でございます。キー？ウッド、ウッドでいいの？ツリー？ツリー、うん、ツリー、木曜日の木の字、今日は火曜日だけどね、うん、ツリー、うん、さあ何でしょうね、10月8と書きます。はい、10と漢字の10プラス1ですね、10と8末広がり、末広がり、128と書きます。おお、気になってきました。漢字の気になってきました。漢字のね、気、漢字の気を書いてください。10書いて8書くと木の日、ね、10と8の組み合わせから、今日は木の日、日本木材製造年、ね、団体連合会が1977年制定、昭和52年制定、日本木材製造年団体連合会らしいですよ。チャニーズキャラクター、はい、なんでそう、はい、木の木、木、木、木のこの木の家のぬくもりとかね、よく言いますよね。そう、木材建築ね、あの椅子とかね、ありますよね、いろんなものがね、あのウッドデッキとかあるでしょ。ああ、そうよ ね、これ今聞こえてます？聞こえてますよ。聞こえてますか？はい、うん、大丈夫ですね。まあ、いろいろね、はい、なんか木にまつわる思い出あってもいいし、なくてもいいし、そうね、いいです。今日は火曜日です。木曜日ではありません。何やろう、はい、なんかありますか、木ね、うん、はい、木でもやっぱりそのヒーリング効果みたいなあるよね。癒し効果、癒し効果だから、あの、お箸もなんかちょっと香る、うん、杉の香りのお箸とか、うん、あ、お箸木か、木、はい、うん、でも最近、まあまあ、プラスチックであったりとかはするけれども、うん、まあでも木の方がいいね、うん、それはね、ほんのりこう、ね、お箸でこうふっと香る感じ。お箸って香るんや、あんまりそういう、あ、にしたことなかったけど、そういう、あの、うん、香り、杉の木で作っています、ちょっと香りますので、あの、ご注意くださいっていうような、あの、ところもあったりするんですけど、前回かな、お風呂の話、うん、お風呂の日やったっけ、あ、違った、お風呂日は、お風呂の日あるね、あったね、どうかね、で、その時にもね、あの、ヒノキのお風呂、うん、木のお風呂、それは木のお風呂のが香りいい ね、香りいいよねっていう話をね、殺菌効果もあるしねっていう話をしてて、うん、ね、お箸バット箸もあるけど、木が、あ、バットが折れてその残りをお箸にしてる、それなんか、あの、各球団のロゴ入れて販売してるっていう聞いたことある。バットも、バット箸、木です、バットも木ですね、間、間も、金属バットも両方あるけどね、木と、うんうん、ここ焼ける金属でってありますけどね、結局木折れるでしょ、うん、だからそれで消化してしまって、要するにもったいない、もったいないってお菓子経費かかるから、高校は、高校野球は金属バットなのかな。おー、この前国体ではどこやったかな、星稜と智弁和歌山やったかな、あの、わざわざもう大人になったら木のバット使うから、うん、木製バットで試合するって感じでしたね、言うてはったのがヤフーニュース載ってました。はい、ということで、キーの日ですね。キーの日ね。はい、続きます。今日はコンビニ ATM の日。ん？1999年10月8日8日今日ね、イーネットっていうとこが、全国で初めての共同コンビニ ATM を設置した。これを記念しコンビニ ATM のさらなる発展を目指し、2006年に株式会社イーネットが制定。だから今言ったあれでしょ、ペイペイとかそのラインペイとかのチャージ。チャージはもうコンビニ ATM でしょ。まあ、もう各銀行もそうか。そうね、なるけどね。銀行さんの、へ、あの、出勤入金も、うん、もうコンビニでもできちゃうんでしょ。うん、コンビニでできるから、三井さんと三菱
住友ちゃうわ、三井さんと三菱東京、うん、三菱 UFJ さん、うん、もうなんか共同でもてお互いの銀行でどっちが行っても手数料いらんようになってますよ。もうあの ATM がほぼコンビニで網羅できてるんでとか言う。だからまあお金引き出すのってまあ結構ね、うん、コンビニがあるから、夜普通の銀行の ATM やったら11時とかに、うん、あ今でも11時まで空いてるとこ空いてんねとか、まあ8時までとか、あそうやね、8時くらいやったらあるね。コンビニやったらずっと引き出せるの、いやかな、24時間空いてるから、あそうなんちゃうんかな、あれでも銀行の ATM はあかんのかな、あれどうやっけ、どうやっけ、どうやっけ、ね、どうやって行けっていうのと、あの何やったら、スマホ決済も含めてね、消費税も含めて、まあ、考えてもいいよっていうコンビニ ATM の日ね、コンビニの ATM、 はい、ね、また思いついたら金の日、コンビニ ATM の日、気になることがあったらパロリしてください。コンビニ ATM の日か、ね、今ちなみにさっきオープニングと変わって、うん、マミちゃんちょっと顔出しになってます。あらそうです、ね、ございますか、あら、ね、ちょっと戻しましょうか、そこ、はい、っと戻しておきましょうか、はい、顔が出てしまいました。まあちょっと電車がね走っちゃいました。お電車やね、貨物かな、貨物が走ってる、たまに貨物が走ってます。はい、で続きまして、はい、旅の日、あの旅行じゃなくて足袋と書いて旅の日、あ旅ね、旅発音があれやね、関西弁、大阪弁、東京弁どうだか、旅の日です、足の袋って書くね、うん、足の袋と書いて旅、うん、日本旅工業懇談会が1988年制定、うんうん、10月は、うん、ちょっと早いけど七五三、正月、成人式とだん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 これから着物を着る機会が多くなるシーズンであり、まあそのスタートみたいな感じ、その中で末広がり縁起がいい、まあ8日ね、10月8日を記念日とした旅の日、まああの特にここはさっきの木の日の18の木の字が漢字の木の字になるようなものかとすると、ものからすると旅の日はまあ強引やね、うん、ここにしとこうか言うて旅の日になって、ね、旅の日になったんですかね、はい、ハミちゃんは旅履きますか。そう最近履いてないけど、そうですね、やっぱり着物着るときはね旅やからね、着物着るときね、うん、まあまああのあれですよね、そうだっけ、日本舞踊の名取師範なんやった、はい、そうね、師範、師範さんでございますからな、ね、まあそら着物洋さん人1倍人3倍人10倍着てはったんでしょうな、ね、そう、あそうか、七五三あるね、そうね、はい、あの何やったっけ、落語会とか見に行くときマミちゃん着物着てたりするんですよ。ああそうよね、なんか、うん、あのパーティー系もねたまにそうよね、うんうん、お呼ばれされたら一番こう何かもう考えるのがあれやから、もう着物で行く、着物着て、まあ、向こうもね、あの向こうというか先方も着物着てくれたら、うん、なんか喜びはるもんね、まあ、お祝い事着てくれはったんやっぱりね、そうね、着物が一番ね、そうねですな、僕がキンキンに着物着た言うたら、もうこれ今画面出えへんやろうけど、はい、探しても出えへんやろうけど、あれですよ、あの舞台ですか、舞台新選組の舞台の時、うん、あれ多分入ったと思うよ、ああそうか、舞台上履かされたと思うよ、靴下いわけにいかへんもんね、ねえそうよね、今は出しませんけどね、うん、起きた掃除ね、起きたら掃除って時ですな、うん、まあ旅のね、今靴下は履いてる履いてないもあるけど、うん、結局靴下文化だったもんね、そうよね、旅文化から靴下文化、なんでそう着物から洋装になったからでしょ、靴に旅いうのはちょっと変やもんね、変いうかあまりないね、あのホックあるでしょ旅って、はい、なんかね金具で留めるでしょ後ろ、小ハゼ、うん、小ハゼっていう、あそこで小ハゼ言うんや、あれ小ハゼいう言葉を違うところで聞いたことある、あれを小ハゼと言います、違うかな、いやあマミちゃんの方が詳しいと思うから合ってると思うねんね、うん、はい合ってると思うねんけど、あれを小ハゼというのは初耳で、小ハゼとかいうの関係なくはめてたからね、はい、あのこうフックね、フックフックみたいな感じで、ね、フックフックいう感じでこうパッパッパッパはめてたから、うん、あ3つぐらいあるでしょ大体の人ね、うん、あれ気持ちいいね、はまったらね、あそうね、パチッとね、キュッとねこうシュッと入ってね、うん、何の話、歌旅の小ハゼの話、ね、旅の小ハゼが、旅ね、旅はそのまま旅ソックスかな、ね、ソックス、さあということで旅は旅でも、うん、なんか旅に出たいなあいう、うん、そっちですかどうか旅よく聞こけどね番組中、旅さあなんか旅あ旅旅も旅は旅でも旅行の旅トラベルの方でしたらどないですか、せっかくやったら旅の話した方がいいんじゃないですか、戻しますか、ソックス、もうこれ以上旅ソックスあの伸びないでしょ、いや旅ソックスは今そういうソックスも旅の形したソックスとかあんの、うん、ほんま、うん、え旅ソックスってどういうことですか、
旅の形をして、うん、そのなんていうのかな、靴下みたいになってる。なってるの？うん、普通のやつとか。旅ソックスで検索したら出てくる？旅靴下。旅靴下？え、それは小ハゼがついてるってこと？あ、小ハゼはついてなくて、そのままソックスの形でスポッて履く形の、うん、ああ、そういうこと。ちょっとスリッパが、はい、スリッパじゃないけど、親指と4本のところが、くるぶしぐらいまであるってこと？分かれてて、みたいな。ああ、そういうこと、うん、だからまあ、5本指ソックスではないけれども、1本。なんかやっぱりここ、わ、靴あの指がくっつくより離れてる方がきっといいんだな。5本指ソックスとかありますからね、うん、僕は持ってないですけど、ね、うん、マミちゃん持ってる？5本指ソックス持ってます。はい、履きにくないの？1本ずつ指突っ込むの。確かにね、うん、ね、まあ、あの旅ソックスがあるらしいんで、ちょっと調べてみてください。検索してみて、旅ソックスで検索してあったらあったよってマミちゃんに連絡ください。連絡先はこちらです。アキ PJ@yahoo.co.jp まで、もし旅ソックスあってマミちゃんに伝えてください。後ろからあの伝えておきます。まあ、来週になるかもしれません、ね、でも旅屋さんとかなくなったら、うん、あれでしょう。それは旅屋さんとかも全体着物屋さん系がなくなったら困るんじゃ、うん、その成人式、それこそ七五三、ね、あと何やった、あと何やった、七五三、ね、正月、お正月でお宮参り、ね、ほんで何ありました、うん、うん、あと何やった、あ、成人式ね、成人式とか、はい、まあ、それは着物の方がね、浴衣着ても下駄だから旅履かへんなって、あ、話やね、思ってて、お前浴衣で夏場ね、あ、そっかそっかそっか、浴衣は下駄で裸足か、そう、あれでもあの親指とこれ なんていうの、この間のこの紐のところ擦りそうやけどな、あ、そうやね、まあ、だから旅履いてる方が本当はね、うんうん、だから旅屋さん、ね、本当、あの昔ちょっとドラマであった陸王って旅屋さん、旅モデルのシューズというかマラソンのシューズを、旅屋さんやったから、ちょっとそれ元旅屋さん、元じゃない、現ずっと旅屋さん ね、 旅屋さんが開発したシューズを、うん、マラソンの選手に提供したっていう陸王ね、うん、TBS の日常系のドラマですね、うん、はい、そうです、合ってます、ね、それこそ小はず屋さんやわ、あれ、あ、そう、あの旅屋さんちゃうかった、あの旅屋さん小ハゼ屋さんちゃうかったっ、そうか、うん、で小ハゼってその後ろのフックのこと、フックのこと、はい、どうぞ、陸王、はい、役所広司さんが主演の、そうあったなと思ってたから、旅屋さんで、うん、まあ、すごい 手縫いっていうかね、その手で仕上げてるからっていうので、すごいいろんな縫製がすごいいいって言ってね、なんかそのドラマの中で、ああそういうことね、ドラマのことね、うん、あったりありましたけど、あ、だからやっぱり旅屋さんってまあなんかいろいろ足もフィットしてるしね、フィットする、長時間走らなくなるね、マラソンもね、うん、で、あの強くないとあかんしね、うん、下ゴム生地にして、なんかクッションいい生地にしてね、ああそうね、いいクッション ね、うん、あの耐久性のあるね、うん、あ、旅屋さんってどうなったかなって今ちょっとね、いろいろ、はい、これ旅は旅でも旅行の旅は出てきましたか、どっか行きたいとこありますかって言っといたら、ね、行きたくない札来ませんよ、どっか行きたいとか、はい、行こう、もう次行くよ、どこ行きましょうかね、うん、別に国内でも海外でもどっか言うといて、思いついたとこ、そう、どこ行きましょうかね、どこ行きましょうかね、あの ちょうどね、エトラジのね、はい、あ、もう一回画面大きくしようかな、はい、あのあそこ写真、うん、ロゴマークの写真、あ、地球で中心日本なんです、わ、はい、かりますかね、わかりますかね、うん、かね、このマークほら、うん、ね、で地球を中心に、ね、大阪から配信中で、秋の月ステーションから配信中で、どっか行きたいとこ言ったらね、やっぱあれかな、やっぱシンガポールぐらいでしょ、シンガポールぐらいにしとくますか。寒くなってきたら、ちょっと南の方に行きたい、まだ寒くないけどね、寒くはね、涼しくて、そうね、本当はだからなんか、うん、あの夏の間やったらそうね、もうちょっと涼しいところと思うけども、これからね、涼しくなってくるとちょっと暖かいところに行きたい、南の方にね、思い切って南半球行ったら夏が来るんですね、そうね、オーストラリアとか、ね、時差感、オーストラリアって時差ないとこないでしょ、日本、そうよね、縦一直線やもんね、統計何度一緒なんやろ、きっと、まあいいや、旅は旅でも、じゃあどっか行きたいとこは ねニュージーランドとか、そうね、まあ、ラグビーがそうそうそう、オールブラックス、ね、とかニュージーランド、はい、
日本は今のところ今日の時点で3勝してますね、うん、予選リーグ突破できたらいいな、ね、まあ、突破するとそのまま自動的にベスト8ですけどね、うんうん、ベスト8を目標に頑張ってあるからね、はい、頑張ってください。さあということで1994年の10月8日、まみちゃんはこれは得意じゃない、愛知県名古屋市の名古屋球場で日本プロ野球史上初の最終戦同率首位優勝決定戦で中日対巨人、いわゆる 10.8 決戦が行われた、6対3で巨人が勝利しリーグ優勝を果たした、巨人は先発3本柱牧原斎藤桑田のリレーで勝利っていう、そういう日なんですよ。要するに最終戦までもう、うん、同率だから勝率が一緒で最後勝ったチームが優勝っていう、あの年やったんですよ。ああそう、何年前、1994年ですから、何年前よ、2019引く25年前ですかね。あ、ほんまですか、うん、あ、じゃあそういうことでね、はい、じゃあその25年で中島さんが多分監督やったと思う。あ、そう、うん、はい、あまりあの詳しくないから言わんときましょうか。はい、ベースボールね、ベースボール、はい、もうなぜすごい、どこぞどこです、中日と巨人、中日と巨人ね、で今はあるけど2軍が使ってるのが名古屋球場、名古屋、今名古屋ドームからね、ドラゴンズですね、名古屋球場の方ね、あのいわゆる屋内じゃなくて屋外の球場ね、もう新幹線の線路から線路いうか新幹線横走ってたから、新幹線をね名古屋駅通過したぐらいから見えたような気がするけど、甲子園はね阪神高速の横やから、阪神高速車で走ってたら甲子園のそのなんていうかな、ほらライトとか照明とか外壁見えるんですけど、うん、甲子園はね、あの多分名古屋球場は新幹線で通ってたら、あそこ名古屋球場やなっていうのが多分分かったと、はい、っていうとこです。まあ僕は名古屋球場行ったことないですけど、名古屋ドームは外周しか行ってないです。で甲子園と京セラドームは何回も行ってます。ファイナルマッチ、京セラドームは行ったことあるでしょ、甲子園もあるのかな、ね、関西からね、名古屋ベースボールスタジアム、あ、英語してくれ入りましたけど、同率首位優勝決定戦、分かんないね、同率首位勝率やな、勝率、あの勝ち数より勝率やな、なぜかというと引き分けがあるから、引き分け制度、あのメジャーは引き分けないんで、ね、いつまでもやんねんけど、あの今の日本のプロ野球って12回打ち切りかな、確かね、でそこでも引き分けで引き分けとしてカウントするから、今年だから阪神なんかやったら69勝68敗6引き分け、それと70勝70敗の広島で勝ち数で言うたら70が上やんか、ね、でも勝率で決めるから阪神のが1個上回って勝率やん、引き分けをねしてしまったらカウントしようがないからね、試合数決まってる中で引き分けを、まあ、外すじゃないけど、だからあの一応、セリーグというかそのプロ野球としてはあの勝率で順位を決める、まあおそらく同率首位やからこの時は多分勝ち数負け数が一緒やったと思うけどね、数字やからきっとぴったしなるいうことはそういうことで、プラス、巨人が1個勝ち数が増えたことによってもちろん勝率も上がったっていう数字上ねと思うよ、あの記憶がない、ウィキペディアとか調べたらザーッと詳しく載ってるかもしれないけどね、なぜ今年阪神は広島より一つ勝ち数は少ない、でも阪神今年6個も引き分けしてるから、その分でこう調整して勝率で上回ったんでクライマックス戦ってた、で昨日横浜に勝った、でこれで巨人とクライマックスシリーズ戦うのよっていうとこまでが現在か、令和元年10月8日火曜日、時間が時刻が午後0時30分0時半の状態ではこれが旬な情報ですわ、ね、はい、以上です。なんか旅の話思い出しましたかとか、ATM の日、今日は金の日、10月8日、火曜日生放送中、はい、さということで今日は、お誕生日やっておきましょうか、はい、お誕生日はじゃじゃん、今日はウエンツ英二くんお誕生日、あれ聞こえない、ハッピーバースデー、聞こえました、うん、ハッピーバースデー、ウィンツエイジ、はい、それからバンちゃん欲しいというか中山恵美ちゃん女優さん誕生日、お中山恵美さんハッピーバースデー、聞こえてる、うん、バババババってなった、はい、ということで、まあ、お二人挙げて残り10分ほどですね、はい、ということで、もうさっさと開運キーワードやっておきます、はい、今日は開運キーワード、この方、この方はもうどっちかで中山エミリちゃんに差し上げておく、ウィンツ君は昭和60年で中山エミリちゃんは昭和53年生まれ、ね、中山エミリちゃん最近どうしてはんのか分かりませんが、女優さん、女優さん、エミリさん、中山エミリさんね、はい、よいしょ、はい、こちら、中山エミリさんに差し上げる開運キーワードは呼吸、中山エミリさんのアクトレイズ、呼
ピューでございます。開運、キーワードは天国天命学から最初お尋ねから参照しております。呼吸普通にね息吸って吐いてですけど、天国天命学的な意味文章の説明しておきますと、こだわりのない心は、組織での協調性や対人関係での親和性、親とはと書いて親和性、親和女子大とかあるけどね、あの関西で親和性を持ってるとキラリ開運ですよ。いくよ、シャイニーハッチューです。これ初めてでしょ、呼吸はね、呼吸で吸って吐いて、まあ、こだわりのない心とか協調性親和性いうことですな今日はね。でリスナーのあなた、今聞いてはるあなたも、まあまあ今日は、あまりこだわらず、穏やかに強調していただいたらいいんじゃないかっていう、今日は呼吸ですわ。Doesn't matter to stick to something. It's just to think about the harmonize.よろしいですか。はい、で開運キーワード欲しい方は、なんだよね、ブレーブレー呼吸、BGM で不思議な開運キーワードですね、呼吸、ね、そうやね、珍しいね、なんでこれ出てきたんやろう思ったんですけどね、出てきたもんしゃあないね、こっち行っとこうか。はい、これで大丈夫かな。はい、開運キーワード欲しい方は、エトラジキータで1万円から定額半額の5000円まで OK で、生年月日フルバージョンでこちらのメールアドですまで、はい、会議用で欲しい旨をお伝えいただきましたら yahoo.co.jp まで、はい、どうせたの口座に、して口座に、まあ、ちょっと鑑定料入れてもらえれば3日以内に会議用だと文章をお届けできるかなと、折り返しねできるかなと思います。ぜひあなたの未来に会議キーワード、ご活用くださいませませ。はい、はい、ということでそのまま、10月8日、生放送して、こっちの名前何しようかな、何しようかな。さあということで以上、はい、公式行事は完了してますので、残り9分ほどもうフリーでございます。どうしますか、10月8日10月8日ね、はい、任せますか。頭回ってますか。回ってますけどね、はい、もうすぐあの夏空じゃなくてスカーレット始まりますよ。ああ、ね、そうですか、はい、ね、10月って ね季節じゃなくて季節もですが、あのテレビのクールも変わりますから、ね、クールもね変わってくるからね、ドラマも、ね、新しいドラマ始まりますしね、いろんなもの、ちょっと涼しくなりましたね。先週32度言ってたからね、ねえ、ね、今日はまあそんな、まあまあ、見たね、せっかくだから確認して、ね、今日の、大阪地方、大阪地方ですけどね、大阪地方中央区かな、空低いですよ、大阪地方今23度やん、23度ですね、まあ、僕ねいつもね、あの秋ある時は24度が適温や言ってますね、24度ぐらいがね、すがすがしい、ね、23度、今日は23度ですね、 23°temperature ね、これちょっと待ってね、はい、なんかカチカチ言うと問題って、あ、聞こえました、はい、これ電話の音とか鳴りますよ、これなってますけど。ああ、なってますね。はい、なってますね。まあ、いろいろね、小細工芸ができるんですけどね。さあ、ということで、改めまして、10月8日火曜日、ね、地の日、コンビニ ATM の日、旅の日、だからね、これね、っていう、あの、旅行ネタをね、もちろん膨らましとかなあかんかったよね。だんだん分かってきましたから。そう、でもまあ、旅は旅でもね、旅の方やったからね。うん、足袋の旅で、ね。足袋ね、まあ、足袋着物に向けてね、これからね、着物、ね、まあ、暑い時は着物も暑いやん。その、だから浴衣になるんやろね。裸足で下駄になるんやけどね。でもこの冬に向けてね、まあ。そう、だから10月になったら、まあ、そう、普通の着物が、そうですね、合わせっていう着物が着れるので普通の着物ですよね。だから、男子も男子はね、あれ袴なんかね、あ、なんか着せられたけどな。要するに新選組の時も格好もそうやけど、だから着物を着て上から、そうですね、羽織か、羽織や。紋付き袴とか羽織ね、着て、ね、なんとなく、あ、男子はこうね。男子簡単やない思いましたけど、僕ね、逆さお化け言ってね、はい、京都で、節分の頃に、男子は女子の格好、女子は男子の格好をするみたいな、縁起のいい、まあ、祭りがあるんですよ。だから僕は、女装したことあるよ。今もあるのかな。あるある。だって数年前もしてんの。ああ、そう、どこ、京都ですか。京都で伏見でね。だから僕は白装束じゃなくて何やったっけ、白塗りして、ちゃんと女子の格好をしてやってますよ。今でも動画あるよ。あるよ。その時はじゃあ女子の着物を着て、そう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 、帯もして、そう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 、頭は大梅太夫さんみたいな、頭はカツラですか、髪型は。
ねえ、なんかしたんじゃん。写真あるよ、動画もあるよ、はいはい、でちょうど脱いでる時にね、あのほら帯を脱ぐ時にね、あーるーって書いてある帯をこうあのくるくるくるって ね、まあ、あのねほどいてほしいから、そのシーンをビデオに撮ったりとか、ね、それがね意外と YouTube であの、まあ、300か200かいってると思う。で、うん、来たことあるある。もともとそこはだからその新選組の沖田総理の衣装屋さんやねんけど、はい、なんか終わった後も舞台終わった後もちょっと出入りしてたら、うん、まあまあ面白い行事あったりするんでね、はい、それに参加させてもらったりとかしてもらう。今どうしてあるか知りません。伏見中所島って駅ある？あります。はい、あそこ京阪の中所島で降りてね、近所の時代衣装屋さんでね。名前言うていいのか分かりませんけど、はい、時代一緒屋さんで、はい、まあ、いろんな行事に参加してもらってました。そうです。で練り歩きもするし、あそこ酒蔵多いしね、うん、あそうよね、伏見はね、そうよね、うん、酒蔵で、まあ秀吉君もねちゃんとねあの辺、はい、あのいてはったらいてはるいうか、伏見からまあまあ整備もされてるみたいです。あそうか、ゆかりのあるところではございますが、はいね、何のゆかりやねん、豊臣雄星君の、ね、豊臣雄星君の写真とか、ゆかりの地ってことですか。まあまあまあ、あの、あの強引ではございますよね、はい、ほらね、豊臣雄星君です、一瞬ね、はい、出しました。はい、ということで改めましてマルコさん、もうトピックに向かいますけど、あ、いかがですか。そうですね、まあ、10月になったから、まあ、これからちょっとあっちも着物を着る予定も実はあるので、まあ、久しぶりにちょっと、別にあの何があるんですか、全然言っていい範囲で、まあ、ちょっと着物を着る、まあね、そういう、まあ、だからちょっと涼しくなったから、そうね、まあ、着物、お祝い事ですか。お祝い事ですよね、やっぱりね、なのでちょっと久しぶりに旅を吐きます。旅を吐きます、はい、普通の旅ね、小ハゼをちゃんと、フックをちゃんと引っ掛けて、ね、引っ掛けて、ね、ハゼが痛いからね、そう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 、ガッと当たるとそれこそ崩れのように痛くなります、きちっと小ハゼ、フック、はい、フック、ね、止めていただいて確認していただいて、今日以降旅を吐いて着物文化を楽しんでいただいて、そう、せっかくね日本人にね生まれた会にやっぱりそういうのもね、やっぱり楽しんでいただきたいと思いますよね。で今はスマホ決済の季節じゃない、あのスマホ決済ということも含めてコンビニ ATM をご利用いただいて、ああそうよね、コンビニの ATM よく使いますよ、コンビニ ATM だから私、うん、セブン銀行なんとかとかですか、まあ、だからセブン銀行、銀行がなかったらとりあえずはコンビニ行ってお金を引き出すみたいな、手数料も全然、手数料は私、まあ、銀行にもよって違うかもしれない、それはそうか、はい、それはそうやね、なのでまあコンビニも、そうですね、まあ、月何回まで無料とかあったりするので、あそういうシステムがある、ね、はい、システムがあったりするので、まあ、だから私はもうコンビニに引き出したりとか、うん、じゃコンビニね、銀行がもうもっと活用してください、周りにないわと思ったらコンビニでね、コンビニ多いもんね、まあ、関西、ね、大阪の話ですけど、そうよね、コンビニあちこちあります、うん、でそれこそさっき言ってたね、うん、あのチャージも私もそうですね、うん、あのコンビニでチャージ、アライペイペイペイとかですか、ね、ううチャージもできたりするし、なんか QR コードを読ませるとか、あそんな感じですね、書いてありますけどね、うん、はい、そういう感じでね、で残りは3分ほどですが、木もに3分切ってる、木の日ですよ、木ですけどね、木、まあ、にもあの写真でいただいて、ね、だから木造建築ってやっぱり減ったのかな、ああだから関西、大阪はマンション多いからな、ね、ビルが多いんで、どうしても鉄骨で、ね、昔ながらの空き入れ建てられてるお家っていうのもなかなかね、まあ、立派なもんですけどね、自分ちの陣地がある、ね、市内ではなかなかね、大阪はね、難しくなってきましたけど、まあでもね、ちょっと離れて、うん、地方で言ってもあれやけど、いっぱいね、家建ってる、ね、建ってるとこは、まあ、木造建築でもあるし、ね、さあ、ということで、あら、まだ時間がある、今日はね、ゆっくりしてますね、はい、あえてね、スカスカにしといたんで、あら、そうですか、まみちゃんなんかできるかなと思ってね、はい、まあ、なぜね、引っ張らなかったんですけどね、今日は 10.8 決戦やったんですよ。8決戦ね、その野球、はい、ドイツ主義のドラゴンと、ジャイアンツのね、はいはい、で昨日は阪神がクライマックスファーストステージ勝って、明日からかな、はい、もう巨人と、はい、あのファイナルステージ戦って、で勝ったら日本シリーズっていうね、昔はねもう優勝してリーグで優勝した、セ・リーグで優勝した、そのまま日本シリーズ出れてたんですが、ね、まあでも消化試合がなくなったからね、その分ね、3位争いすることで、まあ、球場に動員も多いしね、最終戦まで、ね、頑張って、うん、消化ゲームがなくなったということはないけど、うん、もうほぼないっていうか ね、もう最後まで戦ってあって、まあ、お客さんも、まあ、喜んであるからいいんだけどね、ただ
今でも思うよ、優勝者チームで日本シリーズ戦わしたりやと思うけど、ああそっか、昔のことを知ってる人はそっちの方がいいかな、だからあの、ね、ファイナルステージね、阪神巨人するのはもう巨人がさっき1勝分カウントされてんねん、しようかどうかやけど、巨人は3つ勝ったり阪神は4つ全部勝ったり、でもさちょっとまあ、ちょっとペナルティーが、ね、ペナルティーっていうかその、優位ね、優位ね、1位の優位、ね、アドバンテージ、アドバンテージ、そうそうそう、アドバンテージ、まさにそうです、うん、でも俺からしたらアドバンテージ2位でもいいと思うな、うん、もう日本一やねんから、特に10ゲームとか差がついたらさ、うん、プラス1上げてもいいと思うわ、うん、まあ下克上にね、3位のチームが優勝して日本一になるとね、でもまあなんとかね、はい、頑張ってください、頑張ってください、はい、それでは映画の星マミコワールドさん、ありがとうございました。 OK, thank you, I can't say. See you next time.